ました。よろしくお願いします。今日はまあ緑が爽やかにそこら中気持ちが良いことになっております。早速焚き火の下準備に入っていきます。ラストペンと力を合わせて行っていくんですが、まだ火もつけてないのになんでサングラスをしてるかというと、これから私は笹を切りに行ったりしますので、間で目にこの前ガーンって入って痛い思いしたので、もう舐めたことはきちんとガードしてきます。よろしくお願いします。じゃあ竹を切り、笹を切りに行ってきます。そうそうガサってすごいなこれ。これっぽっちでも火がついちゃうから好きなんですけど、それでこの下に新聞紙、この下に新聞紙、いいからそっちはいいから。だからこっちに横にするだけ。横にそこじゃ分かんなくなるですよ。ちゃんと返さなきゃ。でここに新聞紙下に入れてちょっと火つけてみて。分かった。お母さんもうちょっと分かった。うん。笹の下に新聞紙だよ。火つけるの？そう、もう火つけて。分かった。いや、もうつけていいのかなって思っただけ。うん？はい。
入れてる。一箇所がつけばいいんだから、そのそこら辺沈めなくて大丈夫だよ。はい。じゃあつけるね。それ上手。どっかったっけ？着火がめっちゃくちゃ順調にいきました。過去最高。さあ、過去最高の過去最短。だいぶ素人軍団の私たちでもコツが分かってきました、コツが。朝は最強だな。これがね、この湿った養蚕農具のこの蒸したこの状態が綺麗なんだね。美しい。今日もウグイスちゃんとキジちゃんたちが応援してくれてます。綺麗だこれ。取れてるよね。取れてるよね。取れてる。このネットの網の間から漏れ出るこの煙の美しさ。
あ、それ焼く。もう入れる？上にのせ。あ、おいしい。でもやっぱり爆竹音も欲しいので竹も乗せます。はい。お願いします。はーい。じゃあ竹入ります。はいはい。爆竹音が欲しいので。こっちも。イエーイ。いいね、爆竹音。切るのめっちゃくちゃくなっちゃったから。そのまま乗せていい？いいよ。ラストペンから許可いただきました。ではそのまま乗せていきます。いいね、バクチコーン。多分ね、今日ね、燃やせちゃうわ、全部。餃子の具。このスピードでいけば？そう、この着火の速さからいけば。だけど、切らずに乗せるだけはこの長さです。はい。爆竹音が欲しいのお母さんはどうしても寂しがってる。
だに長い竹がいいね。これ見て、あの竹の長さ、無駄に。本当だ。はいはい。結構手持ってきてくれて。もっと上、もっと上。こっちの火が収まったように、こう拾って、もやしがコンパクト。いいんじゃない、いいんじゃない、出だし。最高なんじゃない。おお、いいね。そこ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 。これ。竹を持てるか。いいよいいよ、いけいけいけ。なんとかやってよ。もう一回長いんで。めっちゃ長いんで。いいね、爆竹は。無理かな。半分はいけるんじゃない？大量にあるから。ごめん。大量にあるから。ちょっとジュース飲んでいい？
どうぞ。トンがある？あ、こっち。今回ね、僕が休憩に飲むのはぐんぐんグルトじゃなくてキリンレモンです。これね、映ってるかな。ユッケの方が、あ、軍手ちゃんもう、じゃあいただきます。どうぞ。軍手ちゃんがね、反抗期。やばい。この炎の調子がいい時にこれ燃やしたいな。うん、いいね。うん。うん。よかったね。何よりだ。はい、はい。じゃあ動く。まず一匹ずつよ。いいの？うん、慌てなさい。分かった。今日はゆとりがある。時間にも。こんなに早く着いたから。今、要塞作ったから私も休憩になります。ここにはみ出たのを、いいです。出た。これで。じゃあ休憩いただきます。一気に。もうこれ開けてあるよ。ありがとう。優しい。あちゃちゃ。もう手袋の中が。はい、失礼します。すいません。ご視聴者様。本日も私はこちらをいただきます。ぐんぐんグルトでございます。この美味しさに今ハマっております。まあ、美味しい。私とダストペンがチャカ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 動いてても焚き火があんまりご視聴者様に伝わらんかもしれんね。ちょっといいだな見てもらうのと爆竹音を楽しんでもらうのには。いけそうだね、予算道具今日。もう息が出てる。気持ち悪い、めっちゃ気持ち悪い虫いる、ほら。本当だ、見ちゃいかな。虫じゃなくて毛虫。ガになる毛虫あれは。これ食べる？糖質。